宿命また夜覚ます着の地を燃やす寡黙なもの取り寄せられた神々の刑事恐れを知らぬ剣が貫く目指す場所とはまだ見ぬ定め近づいてくる決戦の時打つべきピリオドはストップ始まってしまった物語に奪われたままの時に今終わりを告げるため歩き続けるクルセイダー空白のラストページにその拳を叩き込めザ・ワールドその地の記憶